第18、トゴカナリョ。筋骨隆々で皮膚は引っ張ると伸び、噛まれてもダメージを軽減することができる。警戒心が強く勇猛果敢で、一度怒らせるととても危険。第17位、ブラジリアンガードドッグ。無法者やジャガーなどから家畜を守る勇敢なガードマンとして活躍してきた。防衛本能や警戒心が非常に強く、並外れた勇敢さを持っているため、強固な信頼関係を築く訓練が必要。第16位、セントラルアジアシェパード。古代犬種で6000年前から存在している。力の強さと警戒心の硬さはトップクラスであり、この犬種をしつけできる者は男の中の男と言われるほどである。攻撃的で防衛本能、独立心が強いため、一般家庭での飼育は非常に難しい。